今日のナイス川柳。しけとなぎ、見分けて妻の家事を取り、お題、漁師。とも子1967。町の日に聞いた幸せとは何か、お題、チャップリン。テラリュウさん。恋をして綺麗になったと自己申告、お題、腹落ち。マココシャン。ぽっちゃりと料理が好きな旦那様、お題、ウィンウィン。テラリュウさん。冷え性の私がモテる夏が来る、お題、ウィンウィン。藤島嫁っ子。洗車より自分磨きに精出して、お題、 KPI。 とも子1967。俺じゃない雨男なのはミッキーだ、お題、腹落ち。とも子1967。大盛りの礼に食べログ星を盛り、お題、ウィンウィン。とも子1967。痩せられぬ夫に頼む風呂掃除、お題、ウィンウィン。テラリュウさん。海女さんを網で引っ掛け恋仲に、お題、漁師。アキソルさん。子から父、華麗なリレー鮭の皮、お題、ウィンウィン。金時さん。拾う神、捨てる神とのタッグ組、お題、ウィンウィン。白玉さん。菓子容量減った体重も減るはず、お題、ウィンウィン。ヨミーさん。子はサッカー、ママはコーチに夢中です、お題、ウィンウィン。テラリュウさん。夫はママ、私は子供と暮らしてく、お題、ウィンウィン。アキソルさん。するけどね、暴力的な増税は、お題、首相選挙で暴力的な行為許せない、知らずさん。不用品フリマで必要品となる、お題、ウィンウィン。白玉さん。寝坊して旦那に渡す昼食代、お題、ウィンウィン。ピカラさん。猫撫でて、私撫でます、いくらでも、お題、ウィンウィン。中村優里。新車なの鳴らしついでに送ってね、お題、ウィンウィン。チャーリーさん。ふるさとは遠くにあるほど美しい、お題、腹落ち。すっぽんさん。喫茶店君のおごりで愚痴を聞く、お題、ウィンウィン。ピカラさん。書き入れ時独居早い盆彼岸、お題、腹落ち。梅田川太郎さん。彼女への昇格狙う幼なじみ、お題、ポジション。藤島嫁っ子。布団干し嫌なら交差を言い訳に、お題、面倒。ゆかさん。まだですか、言って課長は昼飯に、お題、ASAP。 エツさん。カラオケで人気があるのは俺の次、お題、腹落ち。ケンさん。脳みその賞味期限か物忘れ、お題、腹落ち。関州さん。呼んでからメニュー悩むのやめてくれ、お題、 ASAP。アキソルさん。期待値が低いと悟る、大丈夫、お題、腹落ち。
マサイエロー JP さん。新学年クラス会見ぼっちデビュー。お題腹落ちピカラさん。走りたいでもその前に痩せなくちゃ。お題なんロコドンさん。